大会お得意の花札花火大会だけで楽しめるこの素敵な水中花火、今年の見納めです。左から右に動くボートには4人の花火師の皆さん、そして花火の方が私たちのために花火を落とし込んでくれています。第3の皆さん、ボートの皆さん、素敵な花火